アイドルグループ、民族ハッピー組のメンバーで、昨年7月に演歌歌手としてソロデビューした望月琉叶の、ルカ24が14日、都内でソロコンサートを初開催。昼夜に公演で、新型コロナウイルス感染防止のため座席を半数にした300人を動員し、全11曲を全力で歌い上げた。デビューシングルのカップリング曲、さよしぐれで幕開けし、短い時間ですが、楽しんでいきましょうと挨拶。自身の演歌のルーツとなった、三川健一の柳ヶ瀬ブルースや細川たかしの望郷ジョーンから、この日がバレンタインデーということで、国生さゆりのバレンタインキッスなどをカバーした。セカンドシングル、面影、未練郷も初披露。ラストを飾ったのは、オリコン演歌歌謡曲ランキング初登場1位を獲得したロングヒット中のデビュー曲、失恋慕情を熱唱した。初のソロコンサートを終えた望月は、とても素敵なステージになりました。まだ、スタートラインに立ったばっかりなので、また次のコンサートもできるように頑張ってまいりますので、よろしくお願いしますと結んだ。